病があるから寝れない方もいらっしゃいますね。お互いがお互いを悪化させ合うみたいな悪循環になっちゃうことも多いです。実際にうつ病の方の8割から9割っていうのは睡眠に対する何らかの障害を抱えてます。そんなにうつと睡眠って関係してくるものなんですね。眠れないっていうのが続くと心も体も疲れてきますので、だんだんうつに近づいていきますね。うつ病ってストレスを抱えるとか、いじめに遭うとか、精神面的なところが原因でなるものだと思ってたんですけども、ただ寝れないだけでうつ病っていうのがどんどん進行してしまうものなんですか？明らかな原因があって1日とか2日とか寝れないっていうのはこれは